してちゃんとした服を着てるって時は割と自信が内面から満ち溢れ、なんかあの困ってる人がいたら声をかけるとかって余裕も生まれるんですけど、結構メイクする時間もなくてなんか部屋着で来ましたみたいな、そうなってて部屋着行くとなんかそういうそんな風に自分を感じる時はもうちょっともうとにかく家に早く帰りたい。じゃ例えばデニス・ウェイトリーが言ってる着てる服に気をつけろっていうのはまさに合ってるんだね。合ってますね。あと簡単になんかありがとうということとか、常に胸を張って堂々としていることとか、簡単にできることがたくさん書いてあるので、ぜひ本を買ってこれは皆さん実践してほしいですね。自己評価高めるね。忘れてた。読まないと忘れちゃいますね。忘れちゃうね。いつの間にか歯医者の方向に行ってますね。分かるだと危ない危ない。これはでもすごい重要だな。やばいやばいって思います。いい本ですね。いい本、時々読まないと。焦る焦る。じゃあ次行きましょうか。はい、第3章、自己コントロールのすすめ。自己コントロール、自分で決める責任を持つ。この中で良かったなと思うところは特になかったかな。特になかったね。いや、いいですよ。これこの各章にあのこの章のタイトルを高めるために容易にできることっていうのが10個ぐらい全部入ってるんで、すごい。でこれ一番最後にね、私たちは常々こうなりたいと望んでるものになれる、もう第3章ね、そう、第3章にも書いてあるので、これもぜひ、これちょっと自分でやってみたことがあるんですけど、目覚まし時計を朝30分早めにセットしたまま。やだよこれ今6時半に起きてるんですか。早いですね。じゃあ6時に起きなきゃいけないですね。絶対無理だ。30分の余裕をよりよく生きていくために有効に使うことって書いてあるんで、その有効なのは僕にとって睡眠なんだよな。寝る前の完全に歯医者の発想が寝る前の30分でもいいんじゃないでしょうか。いや、ダメだよ、ダメだよ。書いてあるんでしょ、とかに。朝って書いてありますね。だから30分早く寝なきゃいけないと。1日を最も有効に過ごすことができるだろうか。分かるよ、それ。でも30分早起きて自分たちに勝てる、絶対成功してる人だよ、それ。分かる。なんか、いましたね、なんかどっかの本で 4時間しか寝ない人がなんかいました、人生を成功した、なんか資格とか取って、それ、その時間で。で最近の風潮はそれと逆なんだよね。今、寝ろですよね。7時間、8時間寝ろ。そうそうそう、寝ないと脳が酩酊状態にあり、はっきりしてないんだと。でも寝ないと鬱になりますよね。それもそう、ちょっと話外れるんですけど、私の好きな高城剛が、なんか Q&A ハイパーメディアクリエイター、ね、ハイパーメディアクリエイターQ&A っていうのをメルマガでやっていて、なんか僕は彼女に振られました、はい、仕事でも無能扱いで結局仕事をやめてしまいました、で、就職活動もうまくいきません、で、こんな僕はなんかどうしたらいいんでしょうかみたいな、そしたら早起きですみたいな。かっこいいで、朝4時に起きましょう。4時で、まだ夜ですよ。朝4時に起きてマラソンをしろと。マラソン走れって、あの、ジョギングか、ジョギングしろと。でそれができないのであれば、あの他のこともできないみたいな。ちょっと極端だってそれ。あのさ、高城さんってさ、あの何、玄米の人もそう。あ、玄米の人もそう。いや、1か0かよ。真ん中を作って、真ん中を。だからそのまあでもすごい明確に回答してるのが私よくて、確かにね、朝4時に起きろ、いや無理だろう。無理ですね。冬とかまだ寒いですよね、真っ暗だし。そう、それもあるけど、ね、仕事してる人だったらね、多分9時ぐらいまで、ね、まあ遅くまで働いて朝に出かけていく人が、ね、疲れちゃいますね。あ、でもその人は仕事してないから。あ、してないか。そうか、朝5時から。そうか。で、走れと。その心は書いてないよね。あ、書いてない。なんか一問一答みたいな感じで。心は書いてないんだ。理由は書いてない。あ、それができなければ他は何もできないでしょうみたいな。逆にこれができるんだったら何でもできますよみたいなことを書いてる。全問答の裏みたいなね。それができれば全部できるわ、言わんよおよみたいな。いやいや、でも待ってよ、4時いや5時半にしてせめて。書いてありましたね。あ、ごめんなさい、ちょっと最後に。あ、いいね、平気です。
この章は特に気になったのはそのくらいかな。まあいいか、飛ばそう、はい、いや、うん、話せばいろいろ長いけど、これも3章飛ばしましょう、うん、はい、終わってからまた、はいはい、4章、積極的動機の動機づけの進め、うん、願望、積極的なんだな。そうですね、願望は行動を促す力。ここはちょっと私気になったね。その人がそう望んだ場合に限られる。願望は行動を促す力なんだなと、うん、はい、え、変化の必要性が感じられ、理解され、うん、自分のものとなって初めて変化し続けていくことができる。つまり、他の人が例えばお金持ちだったり、なんか有名で綺麗だったりしても、その人がそういうふうに思わなかったら、変化できないっていうことですね。わかんない。つまりの後が、その要約されてない。どういうこと？もうちょっとわかりやすく。もうちょっとわかりやすく。うん、その変化を自分がしたいと思った時が、つまり例えば自分が綺麗になりたいと思った時が、なった時が変化の必要性を感じられて、うん、実行すること、変化、絶対自分が変化していくことができると。なるほど。私は本気で結婚したいと思った時が、初めて結婚のできる。そう。なってなくちゃダメなんです。なんか他の人が結婚したからいいなじゃダメなんです、うん、私は結婚したいと。そうです、そうです、うん、婚活に関するすごい、その時に変化の必要性が感じられて、はい、その変化の必要性が理解されるってことか。変化の、そうですね、必要性が感じられ、理解され、理解されるの、理解されるの、何を理解されるの、理解、そうですね、なぜ自分がその結婚の場合だったら結婚したいのかとか、もっとつぶさに研究しないといけないんじゃないですかね。うーん、家庭で言っちゃった今。自分のものとなって初めて、何が自分のものとなるの。ちょっと待ってください、うん、ここにちょっと読まさせていただきますね、うんうん、動機づけは私たちを行動に駆り立てる力だ。そしてそれは自分の、うん、自らの中から湧き出てくる。動機とは対象あるいは状態に向かっていく、ないしは離れていく強烈な傾向だと考えれば、それは学ぶことができるし、うん、発達させることもできる、うん、生まれつき備わっていなければならないというものでもないのである、うん、動機づけは外部からの刺激やきっかけが元となっていると長い間間違って信じられてきた、うん、信じられていた、うん、奨励、講演、コンテスト、集会、説教などによって外部から与えることができるものと考えられていたわけだ、うん、確かにこういうものはコンセプト、勇気、インスピレーションなどを与え、人に与え、想像力に火をつけることがある、うん、しかしそれもその人がそう望んだ場合に限られるのだ、うん、これが動機づけを理解する鍵である、うん、変化の必要性が感じられ理解され、自分のものとなって初めて変化し続けていくことができるのである。分かった、分かります。変化の必要性が感じられ、はい、変化の必要性が理解され、はい、変化の必要性っていうものを自分が自分のものとなってってことでいいんじゃない、はい、うん、変化し続けていくことができる、うんうん、なるほどね。まだちょっと続きがあるんですけど、はい、何かをすることで得られる報酬とか行為を促す誘因などが明らかにされ、自分の中で自らの中で実感を持って理解されたときに初めて真に動機づけられるのである、うん、これで博士も納得させて、いや、あの、いや、上谷さんがこの言葉を選んだわけだから、はい、あ、そうだなと。例えば、あの、うん、例えば、オリンピックなので、まあ、真央ちゃんとかが素晴らしい演技を見せてくれたとしても、まあ、綺麗だなと思っても自分がそれを滑りたいかって言えばそうじゃないかったりとかするじゃないですか、ね、なので、うん、自分が本当にそういうふうに必要だと思うことが大事なのかなと思いました、うん、でも理解されていると理解、うん、なんかその本って、うん、あの、その書いた人は相当気を使って書いてるんですよ。まあ、人によるんだけど、この理解っていうのは、コンセプトとか勇気とかインスピレーションとかをなんか、あの、何か感じたことじゃないですか。まあ、例えばじゃあ結婚したいと本気で望んだとするじゃないですか、はい、でその必要性を感じられるのは分かりますよ、うん、それが理解されてどういうこと。なぜ結婚したいか自分自身で理解しってことなんじゃないですか、うん、なぜ私は結婚したいのかっていうのが分かったってこと、うん、例えば結婚の必要性を感じるっていうのは、うんうん、あ、なんか寂しいなみたいな、一生独身だとちょっと辛いと、辛いなみたいな感情的なことで、うん、理解さえはもっとロジック的な
例えば結婚、子供を産みたいし、なんか老後誰かと一緒に過ごしたいし、おお近くなってきた、近くなってきた、そんな気がする、うん、じゃあ自分のものとなってはどういうこと？まあ自分のものと、まあでもそのこれちょっと私分かります、うん、周りが結婚しろって言ってきたら、うん、あしなきゃって思うんですけど、自分自身の願望じゃない時ってあるんですよ、うん、なのでこれは自分自身の動機というか願望となって変われるよってことなんですね。そうなんでしょうね、うん、なんかあの誰が何と言おうと、うん、他人の影響を受けずに、うん、本当に私は結婚したいんだ、うん、となって初めて変化し続けていくことができると、うん、そうですね、うん、例えばある飲み会に行って、あんたに今独身でいいの、結婚しなきゃダメじゃないって時に、うん、うわそうだ結婚しなきゃと思ったところで実はそれ自分のものになってないと、うん、そうそう朝起きてもう夜寝る時も、うん、私は結婚したいんだ、うん、理解その理由もね、そのロジカルに理解してて、うん、必要性も感じられて、うん、自分の過ちに気がつきました。なんかね、年頃のお嬢さんが言うと、自分が結婚できてないから、うん、やっぱり早くなんか彼氏を作ったり婚活した方がいいよって言いたくなっちゃうって言ったりとかしてたんですけど、それは間違いですね。その人が望んでなければそれが正解なんです。でもいいきっかけを与えられるかもしれないですよ。笑いができるよ。そうですね、うん、こんなこと書きながらもデニス・ウェイトにもきっかけを与えてるからね。そうですね、あそうですね、この本はすごい刺激になってますね。これはすごいな、すごい本ですね、うん、私もすみません、ぜひ読んでください。引っ張りますけど、引っ張ろう。この間あった男性がもう結婚しないと出世できないし、うん、得意先にも指輪しないとなんで結婚してないのって言われるし、うん、親にも母親だけでなくついに父親にも言われるようになったって話を延々としてたんですけど、うん、確かにこの観点で自分がどうなってるかっていう、あルーチじゃないんです、ちゃんとしたルーチもうテクニックそうやって、もう、この人もしかしたら本気かもと思わせて、その日持ち帰るみたいな。いや、もう持ち帰る際もされなかったので、もう全然振られた感じなんですけど、まあでも、その、今思うと、でも彼自身は多分、今結婚したいって気持ちじゃないんだなっていうのはすごい。その人、そうじゃない例として出したんだ。あ、そうそうです。だからそういうふうに周りに言われてるけど、そうそう、自分はその、自分のものになってないんだ。そうそうそうなんだ。思い入れを出してる。なんかそれ突っ込んであげればよかったなって。いや、突っ込まなくていいと思う。あ、いいですか。大きなお世話だって言う。まず自分だろうって話だ。でも理解する一つの手段になりましたね、これでね。うん、なったなった。だから結局人からどう言われるかってことばっかり言う人には、で、自分はどうしたいのって言葉を、まあ返してやりたいですね、内心。なるほどね。なるほど。うん、いいですね。ジャイプリさんも自分の、うん、その、まあ、多分今結婚したいんですよね、うんうん、はい、必要性を感じて理解して自分のものになってるんですか、はい、なってます。もう結婚相談所やっぱ入ろうと思いますもん。すごい変化し続けてますね。素晴らしい。じゃあ上鶴さんはどうですか。はい、私もいろいろメール出したりとかいろいろ。いや違う違う、それ聞きたいのは、うん、自分のものになってるかっていう。あ、そうですね、はい、ちょっと他人事だったりとかそうしなきゃなってわけじゃなくて、そう今まではやっぱりみんなから結婚した方がいいよとか言われてたけど、もう誰にも言われなくなった、うん、まあね、それはそうですよ。自分がやっぱりこの老い先一人で死ぬのは寂しいし、うん、それは理解したところかな。そうですね、はい、必要と感じたのかな、はい、やっぱり一緒にご飯食べる人も今は父親がいますけどね、誰もいなくなると思うと寂しいし、うん、誰かのために一緒にご飯作って食べたいなと思います。それは心の底から思ってるとか、はい、思ってます。よし、うん、はい、そうか、次行きましょう。いい動機づけで、そうですね、動機とは感情である。うん、感情っぽいね。感情ですね、うん、なんていうのかな、論理的なこととか、うん、なんか他人の言葉とかではなく、うん、内から出てくる感情だってことですね。そうですね、うんうん、なんか感情が湧いても自分の、うん、ロジカルで負けちゃうことって結構ありません？ある。じゃあそれは動機が弱いんですかね？いやでも心理学で言えば普通によくあることだよね。A をしたいけど、例えばなんだろう、ダイエットをしたいけど美味しいものも食べたいって。そうですそうですそうです。打ち消すような欲がそっちの方が大きかったり。そうね。だから別にその一個の欲で突っ走るわけじゃなく、普通はいろんな、なんだろう。
欲とかさまざまなぶつかり合い、うん、そして何もしないっていうか、うん、そうですね。ね、そうね、それどうしましょう。何の話出したんでしたっけ。いや、なんかこの感情って書いてあったんですけど、なんか感情、せっかくあれやりたいとかいい夢も結構湧き上がるんですけど、うん、でも冷静に考えたらあやっぱいいやみたいな。それは必要性を感じてないってことなのかな。生きていてその夢に関して傍観者になっちゃうんですよね。うん、わかる。それ必要性がを感じてないってことじゃない。そうか、必要性がないかな。なんかね、どっかに書いてあったような書いてなかったような、なんかその変わらないことを望んでるっていうか。じゃあもうそれはそれでいいって感じなんですか。ちょっと読んでみますね。生きていく上で肉体や精神を大いに動機づけるもの、例えば生き残り、飢え、渇望、復讐、愛などは皆感情の塊だと言える、うんうん、それから、反対に願望は強力な磁石のようなものだ。願望は人を夢中にし、計画を進行させ、道を切り開き、後押しし、激昇し、ついには目標を達成させる、うん、それぐらいじゃなきゃダメだとかな、うん、なんかやりたいけどこれやると なんとかなっちゃうんだよなっていうのは、やっぱここで言う感情じゃないのかもね、うん、実際弱いものなんですかね。弱い。さっき言ったあの怠惰と恐怖には当てはまらないですか。怠惰と恐怖で負けちゃってるのかもしれないですね。そんな気がしますね。それがあの敵ですね、うん、相反する感情らしいです。うん、分かりました。はい、次、勝つために願望に集中せよ、うん、いいですか。そうね。それから恐怖に打ち勝つこと、うん、成功は気力で勝ち取る。カツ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 より良い生活が分かりやすいっていうか、うん、なんか今の中国とかもそうですよね。うん、今なんかなんか爆笑問題かなの番組で、うん、インド人のなんか起業家の人が来たんですよ。うん、その人がなんかすごいやる気が積極的にいろんな交流会に参加して、うん、事業をいっぱい起こしてとか話した時に僕思ったのが、うん、あ、これはいわゆる昔の日本の価値観だなと思っちゃったんですよね。うん、だから それが嬉しいっていうか。なるほど。でも今でも言いますよ、その一部の人はそういう、なんだろう、そのガツガツして成功勝ち取ろうとして、うん、例えばハーチューさんとか知ってます、ね。あ、知ってます。あれ、恋愛にのベストコメンテーターかな。違う、やってませんでした。講師みたいなやつをやってくださったことがありました。やってみましたよね。はい、彼女の価値観って多分、ガツガツしてました。ガツガツしてる。でもでそれに対して一部は引っ張られて頑張ろうとしてるわけなので、うんうん、多分常にいるんですよね、そういうグループは。うん、勝間さんとかも結構ガツガツしてるね。ガツガツしてるね、うんうん。今ある中で幸せみたいなのが結構主流じゃないですか。そうね、今はそうですよね。今結構安くてもいいものが買えちゃったりしますからね。そうそう、100円ショップで結構満足できちゃったりとか、ユニクロの服とかでも、うんうん、それでもなんか30年前よりずいぶんいい暮らしてる可能性がある。そうですよね。スマホが高いぐらいですかね。あ、そうそう。だからこうカツカツ言われてもね、うん、あまりピンとこないですか。いや、ピンとこなんかない。僕はいや、こうなんかないんだけど、ただ聞いてる人の一部はそう思うのかなと。新しい人がこう若い方も聞いてらっしゃるから、そう、デニス・ウェイトリーの今風アレンジとかありそうだなと思って。うーん、それ勝つってこと。読んで、本読みたい。読み方が書いていやいや、この頃は勝つって言葉が響いたんでしょうね。うーん、今だったら何でしょうね、ちょっと思いつかないけど。勝つためのとか言われてもさ、いや別にいいですみたいな、うん、試合したくないしみたいな。そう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 、うん、人と争いたくないんですよね。そう、うん、はい、はい、じゃあ次いきますね。どこまで言ったっけ。積極的自己期待に行っちゃうか。積極的
五章。これまで恐怖に打ち勝つこととか、成功は記憶で勝ち取るとかあったけど、そうですね。そこでは飛ばして。飛ばしていいですね。はい。五章、積極的自己期待の進め、より良い結果を思い描け、心の状態が体に現れる、期待が成功を導く、楽観主義の進め。これ最後にちょっと私が書いたんですけど、はい、自分が成功することに対する肯定的な予想が結果として彼らを成功へと導いただけに過ぎない。これ分かります？意味説明してもらえますか？どこかな。ここですね。私たち一人一人はみんな自分の行動に責任を持ち、行動の成果も自分で導き出しているのだから、楽観主義を選ぶかどうかも自分で決めることだ。成功した人、勝者とは自分で成功を築き上げた人のことだ、うん、つまり自分が成功することに対する肯定的な予想が結果として彼らを成功へと導いたに過ぎない、うん、つまり、うん、あれですね、つまり、うん、消極的で悲観的で懐疑的な人は成功できないんですよ。楽観的な人しか成功できないってことを言いたいんです。賛成。賛成ですか。あ、やった。博士の賛成がいれば心強いですよ。アホは神の望みって本があって。ああ、なんか博士が前言ってましたよね。読んでみようかな。なんか科学者が書いてるんですよね。筑波の大学、筑波大学かな、わかんないけど。その人はなんか、レチン、なんか忘れたけど、なんかの遺伝子を見つけたんですよ。うん、で、それだけじゃなくて、いろんな、プロジェクトとかを推進してる人で、で、彼は自分のことはアホだと思ってると。アホこそが成功すると。で、まあ、研究者でもめちゃめちゃ頭がいい人がいて、頭がいい人って、うん、まあ、多分こうなるだろうから、もうする必要がないとか。あ、切り捨てちゃうんですね。そうそう。あ、わかる。あとは何だろう、その遺伝子を発見した時にはなんかイギリスかなんかのグループがもうちょいで発見しそうみたいな論文になってたみたいなね。でそうするともうその時点でやめちゃうと。でも彼はそれやり続けたらしいんですよ。でみんなになんか、いやダメだろうとか言われながらも、そして勝ち取ったっていうね。だからめちゃめちゃ努力し続けたわけですよ、ね。あとその山中教授とかも、そうですよね、言おうとしました。なんか言おうとしてました。どうぞ博士。ノーベル賞を取ったわけですよね。その時にこれもよく言ってるんですけど、うん、どういう心境で研究をしてましたかって聞いたら、暗闇で聞き取られます。そうそう、バッティングを暗闇でバットを振り続けてるものだと。ボールが来てることすらわからない、うん、でも振るというようなことはアホしかできないでしょ。でもまあノーベル賞に結構多分簡単なんだよね。アホっていうか努力し続けるのってすごい才能じゃないですか。努力してその通りだと思う。絶対諦めて嫌になっちゃう人の方が多いと思うんですよね。多いと思う。途中でね、なんでこんなことする意味があるのとか、私は結婚に向いてないんだろうとか、あと周りを止めたりするしね。いや無理でしょとかね。でもアホは止まらないいや、それはすごい自分を卑下して言ってるだけで、すごい努力家で才能がある。それはでもね、卑下してるわけじゃないんですよ、実は。その村上さんっていう人は卑下してるわけじゃなく、なんかそれがこそが才能だっていうか。そうですよね。そういう、そう、だから卑下してるわけじゃなく、頭がいい人っていうのをむしろ、まあ、馬鹿にはしてないんだろうけど、結果は出さないんだろうなと思っちゃってるというか。だからまあ、それこそ真実を見てるんじゃないですかね。でもこの本だとそれはいわゆるその何だろう、熱意っていうか、何だろう、渇望するような欲というか、なんかしちゃってるっていうか、それなんか積極的になんですよね。動機づけによってなされるってことでしょうね。そうですね、うん、でもこれもそのアホじゃなくても諦めるなってずっと言ってるんで、だから、そのアホになれって言ってるんだと思うんですよね。うん、そうかもね、うんうん。あと10分ぐらいで終わるとしたら何を話しますか。じゃあこれトータルでパーッとタイトル読んでその気になったところだけ読んでいいですか。うん、じゃあ
6章、積極的自己イメージの進め、自己イメージが自分を決定づける。であなたはそう見られたいと思っているものになることができる。あなたが自分ではこういう人間だと感じる人があなたそのものだ。どうでしょう、うん、これって積極的自己評価とどう違うの？いや、これちょっとね、SNS でエルさんがちょっと自分を変えたいってことをおっしゃってたので、これは伝えたいなと思ってたんですけど、うん、どうしても自分を変えることができないんだっておっしゃってたんですよ、うん、だけどそう見られたい自分を演じることによって、そうなりたい自分に変えられると、そういうことをデニス先生はおっしゃってると思うんですよね、うん、それは自己評価とどう違う？積極的自己評価、自己評価っていうのはあれですね、もともと持ってるものですよね。ああ、いいですね。そう、あ、よかった。知ってて言ってました。意地悪が好きっていうか、いや、もともと研究室でやるジャーナルクラブっていうのがあって、うん、そこでそういう質問がいっぱい飛んでくるというか、あ、そう、本当に理解してるのかみたいな。ああ、そうなんですか。うん、だけどこれは本当に持ってなくても、そういうふりをしてれば、そうですよね、そういう自分になれるんだということを言いたいので、これ強くちょっと言いたいです。いいですね。真実を見ておいて積極的に自己イメージをしようと、うんうんうん、見て評価し、さらにイメージをすると、うんうん、いいですね、うん、積極的に自己イメージ。そうそうそう、だから例えば誰か芸能人でいい人がいるなと思ったら、その人の仕草を真似てみたりとか。たまにさ、電車とか乗ってると、うん、あれっていうか、なんかあります、多分自己イメージはそっちに行ってるけど違ってますね。例えばどんな感じですか？ゴスロリっぽい服を着てるけど、なんだろう、完全にその、うんじゃってるんですか？まあ、いろんな意味でモンスターみたいになっちゃってるというか。ちょっと怖いですね。あれは積極的自己イメージの失敗ってこと？多分そうですね。いや、ちょっとあなたデニス・ベイトリーを背負ってるデニスがそう言うってこと？でも同時に自分自身も客観的に評価しないといけないから、ずれてたら常に修正していかないといけないんですよ。ああ、そう。でもずれてたらやっぱ無理だって諦めちゃったりしないの？でもできる限りで自分のその欲望を満たすことはできますよね。完璧なゴスロリはできなくても、うん、バッグだけゴスロリにしてみるとか。うん、なるほど。じゃあそれって本当に自己イメージ、積極的自己イメージと。これどっちかっていうと見た目っていうよりも、なんか仕草とか話すこととかそういうことじゃないんですか？でも見た目がそうでも本人が満足してればいい、それでいいんじゃないですか？それでいいって話だ、これ。ダメですよ、他人がそれで評価しないと。自分、他人の評価やっぱ必要なの？うん、必要ですよ。なんかエブリーさん、なんかありますか？まあ、そっか、でもそのゴスロリの人に引っ張られちゃうけど、どうなんだろう。なんかあるじゃん、その浮いちゃってる人。浮いちゃってる人いますけどね、うん、私はモテるんですとか言いながら誰にも相手にされてないとか、うん、それは積極的自己イメージ持ってるんじゃないか。積極的ですね、うん、どうしよう。昔モテてて、うん、そうそうそう、もうね、40代50代になっていて、で、周りはね、気を使って、そう、すごい褒め言葉、素敵ですね、モテる、綺麗とかすごい言ってるけど、ちょっと一体感の風が吹いているみたいな。そうそう、この人だけの世界ですねみたいな。ドン・キホーテ的な。どうなんですかね。積極的自己イメージ。でもなんか博士おっしゃってる、なんかちょっと太めの人がヒップホップ系の服を着てると、なんかそう、それ風に見えるみたい な、うん、なそれは自分が分かってますよね。うん、それは別に今見てますよね。太ってる人が着てるヒップホップの服っていうのがあって、俺は別にヒップホップ好きじゃないけど、これを引きつける連中にはモテるだろうって極めて打算的な、ちょっと例外としてそのスロリー系の人は置いといてもいいですか？このイメージが周りとずれてちょっと違う風が吹いてるってことですよね。そう、それはただでもこれってさ、僕思ったの、一生に何か言おうとしました？一生にあった、その自分を知るっていうところを、そうね、完全に自分を知ろう、でも完全にじゃあ自分を直視したとしましょう、私はすごく太ってて、ゴスロリは合いませんと、
で、 でもこの第6章では、うん、そのなな思ったものになれるんだって言ってるわけでしょ、うん、そうですね、これ矛盾しないかこれ、うん、